ングル「Close Your Eyes」には開催中のソロ活動5周年記念ツアーより同曲のライブ音源も収録。宮浩二がソロデビュー5周年を記念して12月4日にシングル「冬の花」「Close Your Eyes」を2枚同時リリースすることが決定した。2019年2月11日の配信開始から5年を経て、ソロデビュー曲「冬の花」が満を持たしての CD シングル化。配信のみでリリースされていた「ウーマン W の悲劇よりをカップリング」に加え、宮のソロ活動がある種凝縮された作品となる。初回限定版には最新撮り下ろし写真を使用したフォトブックを封入。さらに7インチアナログレコードの発売も決定した。そして TBSK ニュース23エンディングテーマとしてオンエアされている3年ぶりとなる新曲「Close Your Eyes」。カップリングにはさらなる新曲「哀愁に包まれて」とソロ活動5周年記念ツアー「今俺の行きたい場所」より「Close Your Eyes」の記念すべき初披露となった10月1日の北とピア公演のライブを収録。2024年最新の宮の歌声がパッケージされた1枚となる。宮浩二は全国11都市14公演を回るソロ活動5周年記念ツアー「今俺の行きたい場所」を観光中。ホール公演を経て11月19日20日の神奈川ピアアリーナ、12月4日5日の兵庫神戸ワールド記念ホールでのアリーナ公演が控えている。リリース情報 2024.1204ON サリシングル「冬の花」2024.1204ON サリシングル「Close Your Eyes」2025.0212ON セイレノローグ「冬の花」ソロ活動5周年記念ツアー「今俺の行きたい場所」特設サイト https://宮本浩二.com 今俺の行きたい場所宮浩二オフィシャルサイト http://myamotohirojii.com